やっていきまーす。意外とうまそうでしょ。みたい。客船アジトに見えないね。これどうすんの、やんの。なんか今回なんか警察多すぎて、ね、多分難易度クソ高いから。そっか。そうなんだ、ね。うん、めっちゃ多い。前回の 1.5 倍ぐらいある警察。やべえ。だいぶやばいね。あ、警察しなかったさ昨日まで。やめましたよ。警察やめたの？はい、いや。なんでなんで？RTA。人と喋れなくてやめました。あれ、そうだじゃん。いや、気持ちわかるよ、鉄白。え、闇医者儲かんの？儲かんの、闇医者。医者？うん。医者、まあまあまあ。あ、まあ、意外と儲かんだ。普通に犯罪の方が儲かるんじゃない？あ、そうなんだ。え、どんぐらい、あ、呼びたい時もあるからさ、どんぐらいかかるもんなの？犯罪現場だったら、割高になるかな。まあ、そういうことか。理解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 。なんか、ちゃんとやってんだよな、お前。ね、ちゃんとやってる。いつかバーサーガーとかするぞ、これ。ストレス溜まって。おかしいもん、ちゃんとやってんのが。ちゃんとやってんのがおかしい。おかしくない、おかしくない。やってないぞ。いきなり背中に斧持ち出すぞ、こいつ。分かってんだよ。おー、怖いね。ラプ様、X で降りるんじゃなかったっけ？ラプ様、初めてだもんね。初めてー。やろうぜ、やろうぜ。行きましょう。やろうぜ、やろうぜ。ウェチキルなのきつ。もう取れる人取っていいよ、取れる人取っていいよ。オッケー、取るわ取るわ。取れ取れ。オッケー、登ってくるよ、登ってくるよ。お尻から登ってくれよ、警察。警察一人やってるわ。もう一個下。あー、なるほどね、はいはい。そこ、そこ、後ろ後ろ後ろ。ナイスナイス。おい、弾がねえな。敵の倒してくれたか、スタミナ。いやいや、血と重曹ね。はい、オッケー。ありがとう。ニル君、ちょっと進まないとやばいかもしれない。じゃあ、血止めるよ。やばい、出血。いやー、こっちの方がいいから、もう死んでたよ。オッケーオッケーオッケー。死んでるよね、これね。よかったよ。マンダ先生、どこ？マンダ先生、どこ？やばー。しゃがみってどうやって解除するんだ？しゃがみは？これね、マンダ先生、どこいるか随時言ってほしい。あと3人、あと3人とか。結構、オッケーオッケーオッケー。うん。あ、そこにいます、後ろにいます。あれ、これもやるべきことやったかな。屋上3人もな。あった、今一番上にいる。あかり、ちょっと弾落としてくんない、弾。何でもいい。3人いる。これってパクられたらトータルマイナスになっちゃうから、逃げれる人はここに逃げて。待って待って、あかり。オッケーオッケーオッケー。回復やべえか。いや、おい、この死ぬ場所がやばい。あぶねえ、あぶねえ、あぶね、死にかけた。うわ、どうなんだ、どんぐらいパクられたんだろうな。ラプラスの音とかしねえから、ラプラスは行かれてんだろうな。明らかに。帰ろう。今誰が生きてる、これ。結構行かれちゃったかな。アカリンと白マンタとスタンミーさん以外は死んだから。これ言ってるんだ。そっか。プリズム迎えてあげよう。オッケー。まあ、一発目だからな。まあまあまあ。え、これ、誰の無線？スタミさん？犯人かも、犯人かも、犯人かも。犯人かも。めちゃめちゃ警察いるかも。正面正面正面。なんか喋りかけながら。スタミさんどこ行くの？大丈夫ですか？あ、これ犯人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 迷子なんだよ。いや、あかんねえよ。誰迷子か嗅覚かどっちかだよ。おかしい。本当に今のなんで入ったの、今のところ。いや、本当にたまたま迷子だって。うたすぎる。なんで迷子やねん。あれ、刑務所意外と意外とじゃん。ちょっといいって。バカ踏んだくれるんじゃん。踏んだくるな、お前は。今ね、ちょっと遠く
で逃がしてもらってる。オッケー。XQさんでも、ね、3人やったよ。はい、じゃあまずは警察から警察から行ってみよう。まず銃刀法違反。銃刀法違反。ジャパン。お互いにからのお前楽しそうだな。ねねまるさん、ねねまるさん、のすたさん、これ1個作れ15と OK、どんまーナイストライよ。15とかプレイヤー、ちょっと待って、いや俺してないよ。違うよ、してない。ちくちゃん、プレイヤー殺人未遂、未遂、これ未遂なの。未遂か、殺しかけただけは。はい、NPC 殺人罪ドーン。からのからのからの、まだ行きたい、まだ行きたい、まだ行きたいとかないから、まだ行きたい、犯罪、ちょっと重い、マジで重い、重すぎる、重すぎる、もうやんない、もうやんない、いんだよ、もう以上か。おい、さあ豚箱をぶち込もうか。じゃあこのままここやん、豚箱って。あ、ガチ豚箱があるよ。え、今回ガチ豚箱があるの。ダソクさんの声聞こえるよ。せめてさ、みんなと一緒に入れてくんない。みんなと一緒に、そんな機能ないんじゃない。もうみんなと一緒に入りたいよ。おい、カワセ、一緒に刑務所入ろうぜ。カワセ、ダソク、ダソク、何お前寝てんだよ。ベッド寝てんの、上で寝てんじゃねえよ、ダソク。ダソク早く行くぞ、ジジイ、こら。せめてみんなと同じタイミングで送ってあげたら、送ってくれ、くれよ。頼むって。そんなエモいことあんの？エモ？犯罪者なの？ちょっと待って、みんなと一緒に行きたいよね。ちょっと待って、ムキ、まあ、みんなと、はい、また犯罪者。使われました。使われた。使われたな。こんな、なんだよ、ここ。おい、ひでえよ。ああ、お疲れ様です。お疲れ様です。参ったな。お疲れ。お疲れ様。え？え？あかり何言うの？あ、今、迎えに来た。あ、そうなんだ。そうか、お迎えとかあるんだ。え、なんでクズはもう、え、クズはもうこっち入れられんの。おー、下手なんだよ、お前ら。違うよ。持ったちょっとごめん、ちょっと確かにそれはそうだった、すいません。ここでも筋トレか、お前ら。ごめんなさい、ちょっと筋トレしないと早く出れないらしいんで。え、そうなの。そう、筋トレした方が早く出るんだって。見通しが甘くない。ちょっと甘かったな。よかった、俺まあ一人倒してるだけだったわ。クズさん、もう一回俺たちを信じてくれよ。もう一回どっか。いや、お前そんなやつ、こっち。ちょっと頼むって、クズさん。ヘリの修理までして二度助けに行ったもんね。そうですね。持ったあ、で、これ出所だ。あ、よかった、これが就職か。勉強になったな。勉強になった、勉強だ。あ、クズさん、またよろしくな。お前ら失敗するから。クザ頼む、クザ頼むぞ。次はもう失敗した時も金取るから。あ、宝石は確かみんなで一番高く売れるやつで売った方がいいんだっけ。あ、確かに。いい経験だ。ない、そんなんの。はい、赤にちょっと俺のこと抱っこしてくれ。これね、ギャグを見極めた方がいいかもしれない。お前なんか悪口言われてんぞ。何聞こえてんだよ。帰ってから話せよ、それ。そこで話すなよ。いいんだよ、いいのよ。いいんだよ、うちのボスいいんだよ。だって報酬なしなんですか、この参加してくれた個人たち。ちょっと聞いてないな、それは。どんぐらいなの、どんぐらい相場でやってんの。ちなみに俺今所持金200万で請求書690万。僕だけ別のギャングのやつ参加してたんですよ。うん、頭数で割った分の1人分くれました、そっちのギャングが。おお、まあまあもらってますね。あれ、なんかまあでもそんぐらいになった。あなそんなぐらいもんなの。弱小ギャングだよ、ここ。もしかして多分損が少ないから。うちら何人生き残ったの、さっき。俺たち2人、あの10、6ダウン。めっちゃ屋根上で粘ってた。まあそういうことだから。じゃあ次回ちょっと割高で必ず払うってことで。ダメ、それでちょっと頼むよ、それ頼むよ。一旦マジで今金ねえんだ。ごめん、ガチでごめん。資金しっかり作って、しっかり作ります。すみません、選んでもらって、やってもらうギャングが。頑張ってね。
今スタミさんやってもらうギャグ選んでもらってて始まったよ。違う違う違う。お前せっかくまとまったのに。違う違う違う。あ、見張り中絶対眠りしちゃうよ。居眠りすんな。水12だよね。水12だよ。ミスったら爆発するから言っちゃうけど。マジで爆発するからね、これ。ミスったら爆発、オッケー。ミスったら爆発します。怖いやん、ちょっと大爆発。びっくりした、びっくりした。レシピはね、他の人に伝えると良くないものだから、あんまり言わないようにね。あ、じゃあ言わない。そう。言ったことない。お前言ったろ。言ったことない。え、お前言ったろ。あ、なんか音そこが。あ、あの、すいません、逃げます。え、どうしたの？え、何？何？おい、待て！おい！おい、何？待って待って、動けない俺。危ねえ。え、ミスった？やばない。何？何？間違えたよ。あ？間違えた？え？間違えました？あ、うん。うん、よかった。爆発しなかったわ。あ、してない、してない。カバンだらけ。爆発しなかった。リーダーか。やっぱりリーダーの器。ラッキーか。ミスった時さ、もうちょっとさ、なんか危機感出していってくんない？あ、もう逃げますみたいな。ささささって自分だけ行かないで。やばい。そう、やばいって言ってくんね。言うまで遅いし、しかも、もうドアの前ぐらいあったぞ。笑い方え？笑い方え？待ってみよう。AI やん。一定すぎ、一定すぎ。あかりさん、ダメしません？え、殺されてる。外いるかも、気をつけて。やばい、やばい。二六に任せるしかない。え、なんで捕まってる？なんで捕まってる？お前、終わったよ。お前、武器落とせ。武器落とせ。ちょっと待って待って。え？武器落とせ。待って。オッケー。逃げよう。床の花、ケーキ。床の花、ケーキ。おい、ランプラス、いいか。ランプラス、荷物持て。バニラごめん、俺たちやってたんだ今。逃げよう。今あかりんが手錠されたまんまさ入ってきたのガチおもろかった。いるとか言って。先生所が4球でしょ。あかりん二人とも捕まってみたいか。今日は北さんも寝ます。怒られる前に寝ます。え、どっちが先に手錠かけられたんだろう。え、違う、お前だよ。手錠かけられたってどういうこと。なんで打ち合い言わずに手錠かけられたの。じゃあ見して。バニラさんがプリウスで来て。プリウス静かじゃん、めっちゃ本当につけなくて。ちょっとごめんなさい。そしたら怖い。待って、このクリップめっちゃ。もう。ごめんなさい。手錠かけられた瞬間に。捕まった瞬間にさ、押しまくんのクソおもろい。にににににににって書いてた。